はい、それでは2台目の方、製作、組み立てしていきますね。これはちょっと大きいサイズになるんですかね。パーツも先ほどより多少多くなると思います。それではね、また説明書に沿って、組み立ての方していこうと思います。よいしょ。これやね。これが1になるのかな。
手袋してるんでめちゃめちゃやりにくいんですけどね。よいしょ。はい、2台目もね、無事にできましたね。よいしょ。こういった形ですね。ちょっとね、手元ちゃんと映ってたかどうかわからないんで、後でちょっと確認しますけど。で、これも5色がこのような形でね乗りますね。これで調理はできるような形ですね。まあ RSR さん、僕持ってるんですけども、やっぱこの RSR さんの方が断然軽いです。これはもう使ってるんで手垢ついてもね大丈夫なんで。チタンはねこのように色がつくんですよね。わかりますかね。色ちょっとついてるのが、これがまあ自分色に染まるっていうところですよね。まあ、全然薄さ違いますからね。その代わりこれは二次燃焼してくれるんですよね。どっちやったかな。これね非常に薄いんで僕今手袋つけてないんですけど、これ買われた際は手袋つけてやられた方が絶対怪我しないと思います。ちょっとしたことでこれスパッて切れてしまうんでね。
これもできましたね。はい、これで完成です。これが RSR さんのチムニーストーブですね。これ二次燃焼、唯一二次燃焼するやつですね。しかも組み立てで、コンパクトで軽量。あ、これを入れるの忘れてましたね。はい、こういう形ですね。こういう形でできました。まあ用途用途で使い分けるにはちょうどいいですよね。この RSR さんは渓流釣りとかそういった時に使用する野営グッズですよね。でこちらのそのさくらさん、やっぱ若干重たいです。でも一応チタンなんで、チタンでここまでの分厚さ出すって言ったら結構高いんですけど、これ2つで2万円ぐらいですよね。そう考えれば1個1万円としたら、まあお手頃な価格のチタンストーブで結構かなり丈夫でいいと思います。あとは燃焼効率がどんなものかっていうのちょっと気になるんで、まだその辺ね、次の動画で上げさせてもらおうと思います。3個ちょっと炊き比べをしてみようかなと思います。それではね、今日の動画はこの辺で、次回の動画でお会いしましょう。さよなら。